とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はコメントをいただきました。ありがとうございます。装備いろいろあるけども、結局、どの装備が最強なんですかということですね。ありがとうございます。その答えにつきましては、組み合わせによると思います。組み合わせによって、最強がだいぶ変わってくるんですよね。まあ、とりあえず、この組み合わせではこれがいいよっていうのを、説明していきたいと思います。それでは近接武器からいきますね。近接武器は3種類に分かれると思います。まず羽を使うタイプと羽を使わないタイプ、そして補助的な武器、この三つですね。で、まず羽を使うタイプの最強は、毒武器です。毒がついてる武器が最強だと思います。覆われた怒りと、ツタの鞭、この二つですね。で、普通に使うのであれば、覆われた怒りの方が強いです。で、キノコを使わなかったら、ツタの鞭の方が強い。まあ、これはビルドによるんですけども、まあ、キノコを使うのであれば、怒り。キノコなしはツタの鞭、まあ、そういう風に覚えてください。で、羽を使わないタイプ、まあ、ベタ足って呼ばれてるやつなんですけども、それはささやく槍が俺が一番最強だと思うやつですね。うん、これが強いと思います。で、最後に補助武器ですね。攻撃力よりも、回復させるのがメインとなる武器ですけども、それの最強はフロストサイスかな。うん、フロストサイスが一番使いやすいと思います。まあ、近接武器はこんな感じですね。それでは次は遠距離武器に行きますね。遠距離武器も3種類に分かれます。羽ありの装備、そして羽なしの装備と補助的なやつ、その3つですね。で、まず、羽ありで使うやつであれば、グリーンレナス、ピンクスコーンドレル、冬の指先。まあ、この3つが、最強に挙げられると思うんだけども、結局のところは、これ、冬の指先が、うん、一番無難だと思います。まあ、高難易度になると、こっちの方が強いとかもあるんだけども、うん、まあ、どこでも使っていけるっていうことで、冬の指先が羽ありだったらば最強だと思います。で、羽なしだね。羽なしはもう間違いなくハープクロスボウが最強だと思いますね。まあ、確かに、爆発系とかも強いんだけども、あれはね、段数が少なすぎるのよ。使いにくい。なんで、羽なしであればハープクロスボウ、これ一択で間違いないと思います。そして補助的なやつですね。補助的なやつは、機械仕掛け、そしてパープルストームの愛のスペル棒、この3つが、有力なんだけども、まあ、結局のところはこれかな。愛のスペル棒、激怒がついてるので、まあ、一番使いやすいと思います。まあ、火力はこっちが出るんだけども、段数がすごくいるっていうので、これかな。まあ、弓は、3種類こんな感じです。それでは最後は防具ですね。防具の最強は、俺の中ではもう決まってます。防具最強はね、もう間違いなくウィザーだと思いますね。やっぱり 35% のダメージ軽減と 6% の吸収。この2つで耐久力がもう段違いなんですよね。他の装備と比べても。もう段違いに強いので、俺はウィザー一択ですね。まあ、これもちょっと使い方の用途によって、ソウルダンサーとか、輝くローグが強い時もあるんだけども、うん、基本的には、ウィザーを持ってれば、まあ、どこにでも対応できるかなと思います。防具はもう間違いないね。はい、ということで今日はコメントありがとうございました。まあ、ざっとでありますけども、近接、そして遠距離、防具、最強を説明してみました。俺はこんな感じだと思いますね。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。